着が約25分ほど遅れておりますことを心よりお詫び申し上げます。飛行機が完全に停止し、シートベルト着用の際が消えるまで、シートベルトはそのままお締めください。上の棚をお開けになる際には、手荷物が滑り出ることがございますので、十分ご注意ください。ただいまからすべての電子機器をご利用いただけます。また、お降りの際には、スマートフォンやイヤホン、お土産袋などのお忘れ物をなさいませんよう、お座席周り、上の棚をお確かめください。こちら東京は暑い日が続いております。皆様どうぞお体を大切にお元気にお過ごしください。今日もワンワールドアライアンスでは日本航空をご利用くださいまして誠に